グルーポバホと申します。どうも。このグルーポバホはですね、トヨっていう、通常トヨって言いますね。このトヨが好きな連中が、トヨの合奏をやりたいと、なかなか一般的じゃないんで、2002年の6月ですから、もう今から24年ほど前に結成したグループです。私昔ですね、ちょっとボリビアの方へ旅行へ行ったりなんかして、で、向こうのペーニャにですねペーニャで演奏しろって言われたんですよ。しかもですよ、その時の旅行っていうのはバラバラなんですよ。ツアーですからね。で、今日あれいらっしゃらないか、今日ね、さっき演奏した彼氏も一緒に行ったんです。バラバラの連中が集まって、これでペーニャで演奏しろっていう、これでたった1日の練習ですよ。だからみんなが知ってるって言ったらね、略流なとかそういう代表的なのばっかりなんですけど、もう必死になってやって、これはね、もう私生まれて初めてあんなに緊張したっていうのは、これそこのペーニャの専属のプロが後ろで待ってるんですよね。これはもうね、辛いですよ本当にね。そんなことがあって、でその時にですね、ボリビアの人といろいろ話をしてたら、話してる時に私らこういうグループをやってるんですって。グループ名なんていうんですか、グルーポバホですって言ったらね、あれ日本人っていうのは YouTube なんかで見ても謙虚な人種だっていうのは分かってたけど、本当に謙虚なんですってこう言われたんですね。何が謙虚なんですかって言ったら、自分で自分のグループをですね、程度の低いグループだと言わないと。というわけで、今1曲目がですね、ナイラチュイマンで、今やったのはですね、アウセンシアにいただけという曲でした。で、次にですね、ちょっと珍しいかもしれないですけど、ワカピンキジョという笛で、穴が3つしかついてないんですよ。それで、フシジョス、道化という、曲をやる。で、4曲目が、サリリマヤで、イマンタタ。サリリマヤは皆さんご存知ですね。旅人その1と、イマンタタ、隠されたものという曲をやります。それから、カントゥ、ヤウリーナという、ちょっとテンポのいいカントゥという形式の曲をやって、最後にハッチャマルガと大きい、町というか村というか集落という、そういう曲をやりますので、聴いてください。
これすごいね、熱くて本場のなんですが、熱くて重いんですよ。生大会ですね、なんかね。
すみません、お待たせしちゃって、ちょっと大人の事情がありまして、すみません。はい、じゃあ最後の曲になりました。感謝まるかです。
近いんじゃないかと思ってます。